皆様こんばんは、ほとんど初めましての方ですね。田中ゆみりと申します。よろしくお願いします。イエーイ。なんかね、この駅から歩いてきた時にすごい風情があるストリートで、とってもね、驚いたと同時に、なんかね、立石に似てるなという、立石って、あの京成線の立石ってところがありまして、飲み屋の横丁みたいなのが葛飾区です ですね。確かそうそう、そのなんか懐かしいなという気持ちになりました。ということでですね、どんどん歌っていきたいと思うんですが、設定がありますので、毎年あの1枚ずつ CD を出してるんですけれども、この3月にリリースしました一番新しい CD の中から3曲やっていきたいと思います。まずね、このノエルのドローンっていう横浜の男の子なんですけど、善光寺とか北海付近でドローンを飛ばそうとして、あの警察に補導された男の子の歌でございます。ニコ生のやつ、それがメインになっている。ちなみに CD1 枚500円でございます。よろしかったらお買い上げください。どうで？おかわり。ノエルのドローンから始めたいと思います。Oh, baby.
ました。知らない今より。知らない。本名がね、北沢聖也くんっていうんです。あ、そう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 。なんかどっかの進学校ばっくりたんですよね。中学。そうそう、すごいいい学校出てたのに、いきなりあの退学届を出しにパソコンを持って、それを生あの退学届出しに来たところニコ生で生中継したという。すげえおかしいですよね。だってあれさ。なんかトイレとかのなんか障害者のトイレとかでうわーとか言ってなんかさ実況やってるのあれすげー笑った知らないですか世の中にはいろんな人がいますけど、ね、そう違いなんだよね、はい、ではあの CD の2曲目に入ってる曲でございます。あの皆さん結構ドラマとか見ますか。ドラマあの素敵な俳優さん女優さんいますけれども、ね、私は結構あの年配の俳優さんが好きで下條アトムさんのファンなんですね。2時間ドラマをこうね犯人役でこう出てるあの下條アトムさんのことを思って作った曲です。私のアクターという曲を聴いてください。ときめける気持ちは宇宙やバイクラ
く開けますね。皆さんあのドリンクとかどんどん注文してください。おすごい営業ありがとうございます。あのね、脱水症状になったら大変なことになりますからね。いや暑い暑い、暑くなったり寒くなったり、なんだか天気がねはっきりしませんよね。うん、明日寒いよね。はい、では、CD の3曲目に入っている曲でございます。あの2チャンネルにコピペされてた歌詞を、歌詞じゃないよねあれね、文章をこう歌詞にして曲をつけたんですけれども、近所のゲーセンのトイレに入ったらこういうことがありましたっていう、文章を、曲をつけました。先日近所のゲーセンでという曲です。
向こうに親戚の墓がありましてね、そう墓参りのついでにライブをやってきただけの話なんですけど、まあ長崎暑かったですわ。うん、あのちょっとね観光もできまして、なんだっけ、大村天主堂とグラバー園に行ってきました。ね、なんか風情があって、ね、いいですよ ね、 いいすね、長崎っていう街もね。え、長崎といえばさだまさしさんの印象が強いんですけれども、さだ、ね、さんのカバーで、長崎シティセレネーデという曲を歌ってみたいと思います。ありがとうございました。今
デキン温度やらないんですか。今日はね、デキン温度はやらないんですよ。やらないんですか。あのね、デキン温度が聞きたい人はね、この、はい、新しいノエルのドローンの中に入ってますか。 PV としてデキン温度が入っております。じゃあ買います。あのビデオが特典で初回30枚限定でついております。ビデオまでついてるんですか。ということでですね、告知をさせてください。告知を、はい、5月の26日に新宿のレノンハウスというところでブッキングライブをやらせていただきまして、その翌日、横浜伊勢崎長者町というところのブレイブバーさんというところでね、やっぱりブッキングライブが入っております。そして6月25日にですね、市川のアロマナックハウスというところで三弓人さんっていう人の主催で、姫が愛した男たちっていうタイトルのライブに誘われたんですけど、俺は男なのかよみたいな感じですけどもね、ぜひね、お時間ありましたら遊びにいらしてください。ということで最後の曲でございます。最後の曲はですね、でその去年デキン温度は去年出した CD なんですよ、その中に入ってる曲を やって終わりにしたいと思います。デキン温度の CD も今日持ってきてございますんで、もしよかったら、はい、ということで最後の曲です、最後の曲は藤恵子さんに憧れてブルースの曲を作ったつもりの曲でございます。怖い話という曲でお別れです。ありがとうございました。田中美里でした。イエーイ。Me more.
この像の裏に何かの視線を感じたよ。そいつの正体は野良猫だった。そこの神社には猫が住んでる。猫が田中瑞希でした。